はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。聖剣伝説2シークレットオブマナやっていきたいと思います。聖剣伝説2のフルリメイク版ですね、プレイステーション4版でやっていきます。で、聖剣伝説2当時はね、まあ俺は小学生の時でしたね。で、3週くらいかなやった記憶はあるんですけど、中身はね全く覚えてないです。マジでね何にも覚えてないっていう。まあ、とりあえずニューゲームでやっていきましょう。なんだこれ、なんで一番下がないんだ。セーブは、あ、一番下がオートセーブってなってるね。普通のセーブファイルは2つか。そう、名前はね確かランディだったよね。まあそのままでいきますか。ランディとプリムとポポイだっけ。遥かな昔、マナの力によって進化した文明が地上に栄えていた。やがて人々はマナの力を戦争に利用するようになり、マナの要塞と呼ばれる巨大な船を生んだ。しかしあまりに強大なその力は神々の怒りに触れ、神獣が地上へと遣わされた。要塞と神獣の激しい戦いが世界を炎と毒で包み、地上からはマナが失われていった。その時、聖剣を携えた勇者によって要塞は落とされ、神獣も人々の前から姿を消した。戦争によって文明は失われたが、世界には再び平和が戻った。時は流れ、歴史は繰り返す。3D 表示なんだね。ぼやぼやしてたら見つかって村長にまた怒られるぞ。そうだよ、村の掟じゃここに来ちゃいけないんだぜ。なんでもお化けが出るとか。へへん、大人たちも幼稚だよな。俺たちが怖がって近づかないと思ってんだから。でもばあちゃんが昔滝で光り輝くものを見たってさ、きっとすごい宝があるんだぜ。さ、先を急ごう。落ちる。こいつは助ける気ねえだろ、今の今の素振り。動けるかな、もう。こりゃ登れそうにないな。どうしよう。え、ボイスは全部フルボイスで入ってんのかな。これでダッシュはできるね。あー、何にもない。あ、完全に作られてるね。もう聖剣伝説1のねリメイクもやったんですけど、まあやっぱりねフルリメイクされてるといいよね。特に取るもんなかったっけ。なんか剣引っこ抜くんだよね、そういうの。あ、あった。ランディよ。うん、行くか。こいつのデジが全然わかんないんだけど。さっぱり覚えとらん。なんかいいとこの出なんだっけ。まあ今はねただの村の青年だと思うんだけど。こっちの方だな。
でもこれじゃ通れないよ。剣の方に行こう。ランディよ、さあ剣を抜くのだ。誰？なんだこの剣は。うん、な、眩しい。お化け。ランディよ、剣を頼んだぞ。なんだ。剣が。どんどん光が消えていく。村に帰ろう。お、貯めるんだよね確か。あれ違ったっけ？なんか必殺技使う時ってゲージを貯めてって、なんかレベル1の技、レベル2の技みたいなこれやってったと思うんだけど、まだあれかな、剣を手に入れたばっかりだからそういうのはないのかな。で、武器レベルが確かあったよね。その武器レベルが2になると2の必殺技とか使えるようになっていくっていう。結構なんか範囲広いね。剣で切れそうだぞってさっきからやってるよ。こんなところにラビが。やばいぞ。え、ラビってそんなに強敵なの？18ん3 いいね、まんまるドロップ懐かしいね。ラビはね、雑魚的なんで。あ、そういうことか。下のパーセンテージか。下のパーセンテージが100になると 100% のダメージが出る。そういうことか。だからこう連打しててもご利用せないってことね。 OKOKOK。 そんなシステムではなかったよね。多分違ったよね。そうだったっけ、わかんねえマジで全く覚えてねえわ。やっぱある程度攻撃した後には感覚を置かないといけないね。で、武器がね結構いっぱい種類があるんで、それをね使い分けていくのが楽しいんですよね。なんか俺ね、ナックルとか好きだったんだよね。ナックルってあの拳のナックルね、あれがね必殺技結構かっこいいんですよ。まあ、最後ね波動拳みたいなのね打つんですけど、あ、波動拳、飛ばない波動拳ね。それをねこう敵にね当てたいっていうのはなんか記憶にある。あれ、こっち側とか握って、あ、全くいけないか。パーセンテージを貯めて切る。2発かなこいつは。2発だね。で、ね、ちょっと操作方法若干見たんだけど、あ、これで自分のリンクコマンドが開けますと。魔法レベルとか、魔法こいつ使えないよね。図鑑とかあるね。あらすじもあるのか。ステータス一応見てみる。15 15 13 55。まあ、力素早さ、まあ、こいつは攻撃タイプのキャラクターだからね。マナエネルギーとかあるんだ。ヒット率 78%。 どういう感じだろう。 L1 あらすじが見えるね。ほうほうほう。防具の装備、ヘッドギアって何、アーマーヘッドギアってあれか、頭ってことか。と鎧と腕ね。なるほど。オプションは一応最初の方に見て、あ、そうそう、音源設定がね、ちょ、待って、リメイク版とそのオリジナル版で変えられるんですよ。オリジナル版の方が良くないか。なんかかっこよくない。まあいいか、とりあえずリメイク版でやっていこう。せっかくなんで。これ何？あ、仲間の行動か。
よし、まあちょっとこんなもんにしておきましょう。ラビを倒しつつ裏へ帰ると。今ジャンピング攻撃ってなんで出たんだろう。十字キーとかの入れる方向で攻撃とか変わんのかな。いや、そんなことはなさそうだな。まあ、一応いる敵は全員殲滅しておきましょう。当たらん。あ、違う、だからコマンドを方向キーに入れながらだと多分月だな。あ、アイテム、アイテム中はでもなんかミスって出たから、あれどうだ、なんか攻撃のバリエーションのパターンが分かんないな。どういう感じで決まるんだ。で、村ですね。あれ、まだか。村かと思ったら全然村じゃない。剣はレベル1になった。これ2つずつ使える。なんかそうやってチュートリアルあんのかな。あ、そうそう、貯められる。で、レベル1。おお、そうよそうよ。森への立ち入り禁止、落とす村村長。せっかくだから必殺技を使っていこう。そう、必殺技貯めてる時とかね、行動が遅くなるんですよね。こうやって一発で倒せんね。で、まん丸ドロップ、何個まで持てるんだっけ、一つのアイテムにつき。で、レベルが上がってくると、この技レベルもこう、ここでレベル1で、もう1段階貯めるとレベル2とかになってくるんですけど、本当レベル6とかになるとね、6段階貯めないといけないんで、それだけでね、時間がかかるんですよね。割とこう貯めながら進んでいくっていうような。ちょっと待って、そんな暇はないぞ。結構ラビがいっぱいいる。どうせまん丸ドロップでしょ。あ、一応右上か、右上に地図があるね。ミニマップ的なやつ。あんまり目はいかないな、右上の地図の方には。お前を殲滅する。なんかやたら宝箱が。ああ、もう持てない。何個、アイテムってどうやって見るんだ。あれ、どれ。アイテムなくね。どうやって使うの。え、わかんねえんだけど。 L とか R とか、ちょ、わかんねえわ。は。まあいいや、チュートリアル的なのはないね。まあ、前のゲームだからね。あ、ここも動けんのか。おや、ランディじゃないか。さっき滝の方の空にすごい光が見えたよ。え、でもこれ一般人もフルボイス。悪い予感がするね。クワバラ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 ってさ、よく聞くけどさ、現実世界で言ってるやつなんているの。お姉さんは？これお姉さんだよね。そんな剣振り回すの危ないわよ。村長さんに言いつけますよ。ひどいな。そんな怒らなくたっていいじゃないか。こういうところのなんか樽の中とかはなんかあんのかな、アイテムが。こういう壺とか。あれ、これ入り口じゃないの。え、これ入り口じゃん。これ回転できるのかな、フィールド。まあ、回転できないか。回転できなそうだね。あ、ちょっとあれは村長さんっぽいね。店に見慣れない男がいるんだ。なんだか目つきが悪くておっかない感じだよ。人は見た目ではない。見た目で判断してはいけません。お、これかわいい。あのお客さん、どこかの国の騎士様らしいけど、こんな村に何の用かしらね。お、店主さん、こいつこれ見覚えはある。さっきボブたちが血相変えて戻ってきたが、どうかしたのか。この人話してみましょう。旅の男、何も言わない。てか、まあそりゃそうだよね。いきなり話しかけてもなんだこいつってなるからね。
構さ RPG とかだとさいろんな人に話すけどさ現実世界別に話さないよねこんな知らない人に。まあこれは同じさ村だからみんな知ってるんだろうけど、また何か悪さでもしたの？新しい町とか行ったらさとにかく人に話しかけるじゃないですかコミュ障の俺にはできないわそんなこと。ランディじゃないか、本庁のお使いかね。これじゃ早速いらっしゃいませ。ご用件は？なんか一気に冷たい感じになったな。まんまるドロップマックス、革のつなぎ、あれこれって普通に装備してなかったっけ。でバンダナたっけんだけど天使の聖杯って生き返るやつだよね。ぷいぷい草が状態異常を治すのか、説明とかないなであとなんていうの、その今の状態から防御力が増えるんだか減るんだかっていうのも特にないね。多分一応ランディが光ってるからランディが装備できるよっていうのはなんかぽいんだけど、だから買えねえよそもそも。他にご用は？他にご用は？バンダナも買えない。あんまり心がこもってないよねまたお越しください。そうは思ってないだろうあいつ。これは宿屋だね、まあ、今ちょっと寝る必要はないんで、どうせ泊まりますかとかそんなことしか言ってこないでしょ。あいつすげえ動き回りすぎでしょ。もうちょっと落ち着けよ、お店の人なんだから。お店の人があんな落ちせわせわしてたら大変だ。突然村の周りにもモンスターが現れやがった。一体何があったんだろう。今は村の外に出ない方がいいぞ。村の中に入ってこないっていうのもよくわかんないよねRPG お決まり。おお、ランディ無事だったか。今ボブたちから話を聞いたところだ。キャー、一時はどうなるかと思ったぜ。手間かけさせやがってこのドジ。だからこんなやつ連れていくのは嫌だったんだ。バカ者、あそこへ行ってはならんと言っておいただろうが。まったく悪ガキどもが。ん、ランディ何を持っているんだ。それは、いや、まさか。おお、もしかしてお前お宝を見つけたのか。なかなかやるじゃんか。ああ、なんということだ。政権が抜かれてしまった。誰にも抜けないと思っていたが。ゲゲー、政権聞いたことあるよ。抜いたら村は全滅だって言い伝えよ。まさかランディが抜いてしまうとは。伝説では政権がこの村を守ってくださるとされている。それが今抜かれてしまった。バカ野郎、なんてことをしたんだ。だからモンスターが暴れ出したんだな。お前みたいなよそ者が抜いちまったらおしまいだ。えい、お前なんか。ああ、やめろよ。うぜ、立ち上がれ。普通に歩いてんな。よせよ。お、中心だ。え？おうおう。ああ！化け物だ！お前剣持ってんだろ？なんとかしろよ！おい！聞こえるか？いいか、落ち着いて敵の動きをよく見るんだ。気をつけ。わりかし落ち着いてるね。落ち着きすぎだろ上の男。あ、もう動けるわ。待って。これ防御体制ってこと？溜めてくか。それで決める。おら、ちなみにさ、あ、いったー。え？待って。すげえコンボ食らってんだけど。やばくね？ちょ、待って、間合いを距離を取りたいんですけど。なんだ、外してんだ。ちょ待って、そもそもさ、そのまんまるドロップどうやって使うのよ。
え、どれだ？武器レベルじゃないもんね。魔法レベルでもないし、図鑑でもないし、あらすじでもないよね。ちょ、待って待って、マジでアイテムの使い方が分かんない。ターゲット、だってオプションとか絶対関係ないしね。よいしょ。え、武器レベル？これしかも いちいちさ、ここに戻るのがさめんどくさいんだけど。いや絶対なんかあるよ、なんかある。ダイヤミサイルとか、ちょやばいやばいやばい、ちょアイテムの使い方が分かんねえ。ちょ待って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 、ちょい、なんだなんだ、何を押せばいいんだ。ここ痛い。今助けてやる。落ち着いて 100% 力を貯めてよく狙うんだ。そんなことよりアイテムの使い方教えてください、マジで。え、ちょ待って待って、本当に分かんない。え、どれだよ。ヤシッドプレスとか、しかもさ命中率 100% くそ、こんな初期ボスにまさか殺されるとは。痛い、すえんだけど。普通にこのさ気を失ったってやつがさ強いしさ、回復の仕方がマジで分かんない。ダイヤミサイルレベル0、命中率 100% のところ、これひどくないか。で回避のしようがないんだけど。 100% 力を貯めてよく狙うんだ。はいはい、それはいいとして、本当にアイテムの使い方なんですよ。後ろを取るか。だって後ろを取ってもさ、所詮魔法を使われて狙われるからね。倒した。いやマジでこれちょっとアイテムの使い方調べないと、もうこの先何もできないぞ。やったーとは言わないんだ。剣のパワーがアップ。よくやったぞ。待ってろ、今引っ張り上げてやろう。ああ俺知らねえからな。その剣はどうやら本物の聖剣らしいな。大変なことになった。どうしよう。世界に危機が迫った時、勇者によって引き抜かれるはずの伝説の聖剣だ。しかし君はまだ若すぎる。きっと聖剣に何かが起こったのだろう。これ差し上げます。いやダメだ、聖剣は力を失ってしまっている。この剣を蘇らせなければならない。それは剣を抜いた者にしかできないのだ。どうすれば。水の神殿のルサルカ様に聞くといいだろう。200年もこの地を見守り続けてきた方だ。何かいい知恵があるかもしれん。ランディ、村長が家に来いってさ。では私は用があるので先に行くぞ。私の名はジェマ、神殿で待っているぞ。え、アイテムの使い方が本当に教えてほしいんだけど。あ、ただ なんだ今これ、え、ちょっと待って、今何をしたの俺。今度はこれしかないんだけど。あ、え、今どれだ。え、ちょっと待って待って待って、なんで何で切り替わった今。あ、上と下か、なるほどね。ショートカット設定とか、あ、できるんだ。え、これ R1 とかにやると、あ、多分まん丸ドロップすぐ使ってくれるんだな。戦闘中だったからさ、なんかいろいろ試す暇がなかったんだよね。3、4回死んだよね。このままほっとくのか。そうよ、安心できないわ。いつまたモンスターが現れるか。うん、おお、ランディ、困ったことをしてくれた。その聖剣はこの村の守りだ。突然モンスターが現れたのもその剣が抜かれてしまったからかもしれん。そうに決まっておる。このままランディが村にいれば
またモンスターが来るぞえ。出て行け。そ、お。出て行け。出て行け。はあ。残念だが仕方ない。ランディよ。この村から出て行ってもらうことにするよ。地下に宝箱がある。それで装備を揃えていくとよいだろう。ん？もう動けるね。だから私は嫌な予感がしたんじゃよ。クワバラ、クワバラ。お姉さん方にも嫌われちゃったね。だってあんたのせいだもん。絶対寂しくなる。思ってないだろう。あんたが村にいると災いが。出て行ってちょうだい。みんな気強いね、ここの村の女の子。俺見ろ、お前が政権なんか抜くからだ。出て行け。この男はどうでもいいわ。宝箱もらってきますか。これ誰。お兄ちゃんどっか行くの。行ってらっしゃい。宝箱なんかでさ、この鎧くれよ。50円とかバンダナ買って終わりじゃん。この鎧持ってこうよ。着れないのかな。これ誰、これあれじゃん、聖剣1のさ主人公じゃん。聖剣1と聖剣2ってさ、なんかつながりあんの。ちなみに聖剣3もつながりあんのかな。まあ、とりあえず50円もらったからバンダナでも買うか。バンダナでもで、ここはあれか、酒場か。ちょ、話しとく。それ見ろ。お前が政権なんか抜くからだ。出て行け。え、買い物できない。もしや寂しくなるけど仕方ないわ。こいつは一緒だね。え、バンダナすら売ってくんないってなると、村長の言いつけだから売ってやるけど、用が済んだらさっさと村から出て行けよ。いらっしゃいませ、ご用件は。商売人だな。じゃあバンダナ50ルクで買うか。え、これ買ったのか。他にご用は。アーマーはちゃんと装備して使えよ。分かったらさっさと出てってくれ。これ何、何気に優しさを感じるんだけど。防具の装備、こうバンダナ、なるほど。どれだけ防御力増えた。あ、こういうことね。え、回復すんげえ下がるんだけど。防御力はあんまり上がらないけど回避が超下がる。外すとアームガードみたいなのはなかったよね。よし、これでいくか。もういいよ、別にこんな村何の未練もない。もう気の強い女の子で苦手だからね。もう準備はいいのか。オッケー。村長の命令でお前はもう村に入れられないんだ。さあ行きなさい。いいよ、俺はもっとこうおしとやかな子を探しに行くから。またラビか。剣のパワーがアップしたってどういうことだ。鍛冶屋とかあるんだっけ。どうやってそもそも剣って鍛えるんだっけ。さあまた次の町とかに行かないとあれだね。看板があるけどさ、大砲屋、あ、大砲屋ってワープするやつだよね。まだ稼働してないか、さすがに。大砲に乗っかって大砲でぶっ放してね、あのいろんなところに行くんですよ。いらっしゃい。わし、世界中をネットワークで結ぶ大砲やブロッサネ。水の神殿に行くんだろ。ジェマさんなら先に行ったよ。大砲で神殿までひとっ飛び。ジェマさんにお前の分もお金をもらったよ。乗ってく？え、これで行けんの？ちょ待って、もうちょっと下の方とか行きたい。看板読んでこう。お前じゃない。水の神殿に。大砲で神殿まで。おや、そうかい。歩いて水の神殿に行くんなら西の方に向かって行けばいいよ。え、歩いても行けるんだ。なるほどね。最初はやっぱりでもな、
レベル上げとかもしたいからね。金が何より足りない。ワンマルドーク、わりかし手に入りそうだね。じゃあヒットポイント使ったらどんどん使っていいか。まあ、せっかくだから歩いていきますか。あれ、これ何？敵？あ、敵だ。あんまり凶暴な感じではないよね。上が水の神殿、下がパンドーラ王国。ちょっとパンドーラ王国寄ってみる。割と寄り道は死体派なんで。あれ、まだ生きてるこいつ。ちょっとちょいちょいちょい、あぶね。 100% になるまで割と感覚があるね。杭みたいなのがあるわけではない。なんだこれ、ちょっとわかんないな。フィールドギミックが、あ、全然違う。これ普通の崖みたいなのあるな。だ、攻撃したら壁に入って、ほら、70何パーセントなのにちょっと仕方ない。え、パンドーラ王国とか行けんの、そもそも。よし、レベル3。これ何？あ、ボヨンって上に行くんだっけ。あ、そうだよなー。あー、戻れない。めんどくさい。やってくれるぜ。ちなみにこれダッシュ攻撃とかってなんかあんのかな。ない。こっちでけえな。だ、普通に強えな、レベル。え、まだ生きてる。おお、ヒットポイント結構あるね。でも今聖剣って確か錆びてるんだよね。切れ味とか倒してってるけどさ、どうなの。どっちかっていうとこれ撲殺してるんじゃないか。切れ味はないに等しいでしょ。切ってるっていうよりは打撃で倒してる的な。あとこれ仲間がさ入ればさ、多分2人とか3人とかで、3人はちょっと分かんないけど2人プレイはできたよね。あれ、スーパーファミコンってコントローラーもともと何個つなげたっけ。4つつなげるんだっけ。まあ、プレステ4はね、別に無線コントローラーだから3人でできたりするのかな。それだったらちょっと楽しそうだ。いったー、ひでえ、こんなんあったっけ。パンドーラ王国とにかく目指してるけどさ、げ、入れなさそう。毒なんだ、助けてくれ。お前、この町のものじゃないな。よそ者は入れぬようにとのお触れが出ておる。し、冷てえな、みんな。この世界の人たちみんな冷たいんだけど、優しく生きようぜ。毒の青年を目の前にしてさ、まあ、治ったけど、シッシってひどくないか。あ、ワンマドップも使おう。よし、よし、回復。あ、宝箱がすぐ消えるな。ちょ、入っちゃったよ。別に入るつもりはなかったんだけど、こいつまた来たぞって思われるよね。で、また敵が復活すんのか。まあ、本当はね、無視もしたいんだけど、やっぱり最初はちょっと、こういうのレベル上げ大事だからね。14ルク。え、敵を倒すだけだともしかして金が入らないとか、そんなんある。今のプラス14ルクってことだよね。ちょっとお金を見てみましょう。どれだ？ステータスか？ 252 ルーク。だいぶ溜まってんな。ちょ、こいつを倒して何ルーク持ってるか見てみよう。ほら、クリティカルヒット60。で、259ルーク。7ルークくらい持ってる。ああ、これじゃあ、ここからショートカットできるわ。そういうことね。俺みたいなやつが多分いるんだろうな。先にパンドーラ王国寄ってみようみたいなやつがいるから。
マンマントロップってもう持てない？あ、そっか、さっき金を手に入れたから持てるか。あれ、まだ発見状態になんないとダメージ通らないか。なんか自分がミスったのかさ、それとも単に当たってないだけなのかさ、よくわかんねえんだけど。でっかいやつ倒してこう。倒した？わからん。あ、倒してねえやん。なんか今 99% だったけど、だいぶダメージ減ってなかった。危険、ゴブリンに注意。まあ、ゴブリンとかだとね、確かに人型だからね。これで決める。実際にいたら怖いよね。ちょっと距離を取らなくては。溜めてる時間がない。だって今 99% だったよね。ダメージ半分くらいにならなかった？もしかしてさ、 50% からさ 99% の間はひでえ、ダメージが変わらないとか、そのダメージが 99% とかじゃないのかな。ニキータの店に行こう。どっから入って、これすげえ入り口に見えるんだけど、入り口じゃないんだね。多分横とかの入り口はないな、マップの作り上。ニキータも店へようこそ。んなの儲かってるかにゃ。うはうは。ほんと？ささ、どうしましょうかにゃ。とりあえず買い物をしよう。はい、掘り出し物もありますなの。お、いっぱいあんじゃん。まんまるドロップ、パックンチョコ、ロイヤルゼリー、魔法の栗、たっか1000円もすんの。ぷいぷいそう、天使の聖杯もなんか1個持っておきたい。樽って何に使うの？たっけ900円もする。プリティリボンは絶対自分の装備じゃないね。ラビの帽子も違うよね、光ってないからね。やっぱバンダナにすると光るから。あ、リストバンドがある、これ買おう。ない。またお越しください。よーし、防具装備、アームガードでしょ。回避が、違う、防御が1、回避がまた15も上がるのこれ。回避率じゃないよね。だって回避率 79% って相当高いよね。8割の確率で避けれるってことでしょ。ここはまあこれだけですね。じゃあ先へ進んでいきましょう。あれ、セーブって宿屋でするんだっけ。そしてこのちょっとさ、なんていうの、この仕切りっていうかさ、区切りみたいなのがわかんねえんだけど。もうちょっとだけわかりやすくしてほしいな。いくぞ。でもミスだね。お、いいね、ダブル貯めてこう。割と敵が出てくるから。あれ、マップが変わってしまった。あれ、なんかいる。これ調べよう。上、水の神殿。あれ、普通にシカトされてる。この先のワープで妖魔の森に近道できるが、崖になっている。でも鞭を使えば渡れるんだ。はあ、あの方は我々の隊長ディラックさんだ。若いのにしっかりしているよ。今度の任務は生きて帰れないかもしれないのに、少しも嫌な顔をしないし。心臓を捧げてんだなこいつらは。ディラック少佐、準備できました。あ、少佐なんだ。よし、油断するなよ、出発。ってか全員に話しかける前に行っちゃったんだけど。で、上は行けないよみたいなこと言ってたよね。でもそういうところをさ、見たくなるのがやっぱり心情だよね。え、全然違うじゃねえかよ。どこのこと言ってたのあいつ。え、上って言ってなかった？なんか崖があって行けないよみたいな。あれ、こっちしかも行けんの。はあ、何にもないね。
ま、すげえ急じゃね、なんかなんだこれ、すげえ急なんだけどこれ実際にやったらめっちゃ急でしょこれ。待っていたぞ、さあ行こうランディ。犬の神殿何してるんだろうね、急だよほんと階段急だよ。えすげえ仕掛けだな、まあ、そういう世界なのかね。えこれ何これ、えどういうこと超謎なんだけど。ルカ様はどこに、あの女の子に聞いてみよう。ねえ君、ルカ様は。俺、失礼な。ルカ様、お久しぶりです。よく来たな。いや、これもなんかちょっと気強そうだな。じゃあ、この子が200歳のおばあちゃん？あれ？明日とかに行ける。まあ、とりあえず話そう。ルカ様、魔物たちが村々を襲い始めております。先ほどもこの少年の村に。知っておるわ。水の流れを通して世界中のことがわかるのじゃ。マナの力が弱まっておる。だからその少年なんぞに聖剣が抜かれてしもうたのかもしれん。その時この辺りのマナのバランスが崩れ、魔物たちが暴れ始めたのじゃろう。世界には聖剣の力を封じている邪悪なモンスターたちがいるようじゃ。それらを倒せば聖剣の力が回復し、鍛え直すことによりさらなる進化を遂げるじゃろう。先ほどのマンティスアントもその一つじゃろう。聖剣の力が少し回復しておるようじゃ。モンスター以外にも剣の進化力を回復する封印があるかもしれん。それを見つけるのじゃ。えってまた動くの、めんどくさい。私はかつてルカ様の元で修行をしていたことがあるのだ。その時にこの世界を支えるマナの力のことを教わった。それが今失われつつある。ジェマよ、帝国の動きに気をつけるのじゃ。帝国はマナの要塞を狙っておる。マナの要塞？あの世界を滅ぼしたっていうおとぎ話の？おとぎ話ではない。本当に要塞はあったのか。帝国は要塞を蘇らせようとしている。帝国は各地の神殿にあるマナの種子の封印を解こうとしているらしい。この神殿の周りにもすでに何者かが様子を探りに来ておるようじゃ。ハンドーラ王国で何やら不穏な動きがあるようです。それと帝国に何か関係が？わからん。ジェマよ、国王に会い帝国に用心するよう伝えてくるのじゃ。わかりました。では早速。ランディ、ガイアのへそと呼ばれる洞窟に向かえ。ドワーフの鍛冶屋があると聞く。ドワーフたちにその聖剣を鍛え直してもらった方がいいだろう。剣が進化し技レベルを上げれば使える技も増えていくはずだ。しっかりな。なんかすげえめっちゃ音を立てて去ってった。こいつに話せばいいのかな。ランディよ、何をそんなに怯えておる。聖剣のことから聞いてみるか。その剣はまさしく聖剣じゃが、その光は失われ、もはや聖剣としての力は残っておらぬ。聖剣はその最後の力を使い自らお主を選んだようじゃ。聖剣の力。はるか昔、神々の最後の戦いがあった。その時に使われた神の船が
マナの要塞じゃ。お前もおとぎ話として聞いたことがあるじゃろう。だが神々の戦いは本当だった。その時滅びかかった世界をギリギリのところで救ったのが聖剣だったとされておる。そうして生き残った者たちがマナの力に守られ、再び今の世界を築き上げたんじゃ。ランディ、帝国がマナの要塞を蘇らせてしまうとマナは全て失われてしまう。その前に聖剣の力を蘇らせねば、世界は今度こそ滅びてしまうぞ。どうすれば？お主自身が聖剣にふさわしい勇者となるべく、勇気と力を身につけなければならん。とりあえずやるか。さあ、祭壇のマナの種子に聖剣を掲げてみなさい。何が？マナの種子と聖剣が共鳴したのじゃ。これで世界のどこにおってもその聖剣には種子からのパワーが届くはずじゃ。世界にはここを含め全部で8つの神殿がある。それぞれの種子から力を授かるとよい。この先錆びついた聖剣だけでは不安じゃ。聖水で清めたブロンズランスも持って行け。ブロンズランスを手に入れた。聖剣と共に使えば聖剣と同じように進化していくじゃろう。回復してやろう。セーブもしておくかね。初セーブだな。あ、そうか、オートセーブはあるっちゃあるのか。まずはジェマも言っていたガイアのへそに向かえ。ここには地底神殿があるはずじゃ。ガイアのへそへは南のパンドーラ王国を抜けていくと良いだろう。え、入れてくんなかったよ。でもまあ、あいつが言ったことによりパンドーラ王国に入れるようになるのかな。じゃあちょっとこれ調べる。回復してくれるのかな。よくわからない。光っただけだな。というところで、じゃあちょっとキリがいいので、聖剣伝説2、最初はここで終了したいと思います。ブロンズランスを手に入れたので、まあ、次はね、ランスとか使っていきながらまた先へ進んでいきたいと思います。じゃあ今回はこれで終了します。最後までご視聴ありがとうございました。